ロンドンオリンピックの開幕までおよそ3週間と迫った7月5日、野田総理は官邸を訪れた代表選手らを激励しました。いよいよですね。はい、ありがとうございます。もうぜひ、もう力を本分に発揮していただいて、国に夢と感動と元気をぜひ与えて、ありがとうございます。期待しております。今回、日本選手団の旗手を務める女子レスリングの吉田沙保里選手。今回の大会にはある記録の更新がかかっています。吉田さんは前人未到の3連覇がかかってますね。はい、先日の大会ではちょっと悔し涙を見せてみましたので、はい、このロンドンでは本当に笑顔を皆さんに見せれるように目指してます。かつて柔道に勤しんでいた野田総理、吉田選手と意外な共通点がありました。共通の被害者ですから、ね、あのダチョウクラブに乗り込みたいと吉田さんにタックルしてもらうと僕はちょっと締めに行きたいと思います。そして総理を表敬訪問したもう一人のオリンピック代表、平泳ぎの立石諒選手。立石さんは北島さんと競り合って、はい、平泳ぎはこの一番強いんだと、はい、ぜひ記していただきたい。ぜひ2人で表彰台に乗れるように頑張っていきたいと思います。ね、頑張ります。期待します。ありがとうございます。今回のオリンピック、日本からはおよそ290人の選手が参加。いよいよ今月27日、ロンドンで熱い戦いの幕が開けます。